その人たちの稼い減ったらすげえじゃん、マジで。うん。200人減ったらすごいでしょ。いや、すごいよ。さあ、チー君調子どう？ウェリーどうも、ウェリーでーす。こんにちは。どうも。いや、俺の会社でさ、3月1日にさ、創立式典あったんだけどさ、1年ぐらい用意したけど、コロナウイルスの影響で3日前にキャンセルしたのよ。急になくなってからさ、予定がポンって開いたわけよ。うんうん、で、俺とちーくん朝から晩までずっと LINE してるじゃん。うん、ちーくんとその LINE してるな、その、いや、式典なくなった、みたいなして。うん、なんかその時俺がふと言ったんだよ、うん、なんか俺らにもっと俺らにもっと力とかお金あったら、うん、この状況変えられるのになみたいな、そのコロナでげんなりしてる、うん、この打破できるようになりてえよなっていう世の中をな、うん、と思ってはぁってなんか俺があれみたいな、うん、牙の蒸留水配ればいいんじゃねみたいな、うん、急に言ったんだよ、急に言ったポッポって言ったいやしちゃらなが、おおってなってんの。で、前が結局その青森ヒバの製材所にいんだよね。うん、だから、まあ、青森ヒバの良さとかしてて、ちょくちょく小大輔に喋ったりしてて、繋がったんだろうな。うん。3月28、29の10時、3時の間に、まあ、100個配る。うん、まあ、なくなり次第終わりだけど。そうだね。いや、でも俺さ、正直言ってさ、うん、そんな外出しないでって今なってるから、うん、そうよな。100人も、駅前に人通んないと思うよ。嘘？来るかな？いや、でもさ、いや、俺考えれば考えるほどは、すごい良かったと思ってんのが、うん、今、一応子供たちってあんま出ないようにって言われてるし、うんうん、どっちかっていうと、やっぱ車なくて、どうしても駅でバスとか電車使わなきゃダメな高齢者多いと思うのよ。うん、年配の人にやっぱ、配りたいじゃん。そうだな。コロナウイルスに関しては。っていう意味でも、まあ、ちょうどよかったなっていうのもあって。うん。いや、でさ、うん。なんでヒバのスプレーにしたかっていうね、うんうん、話。まず、青森ヒバの良さを説明するにあたって、うん。どうしても外せない成分が、ヒノキチオールっていう成分。うん。よく聞いたことがあるかもしれんけど。有名だよね、その。そうそう。なんでみんな知ってんだろうね。いや、そうでもないよ、多分でも。ごめん。5% ぐらいあるの配合されてる量ぐらいていうかヒノキチオールの特徴を大体言ってけば、まあ、青森ヒバを使う理由が見えてくるというか、そういう感じなんだよ。で、まあ、大体大きく分けて3つぐらいの特徴に今分けてきたんだけど、うん、まあ、1個目が、まあ、そのさっき言ってた、まあ、高い抗菌とか、うん、殺菌力、まあ、その中にもう抗ウイルスとかも入ってるんだけど、ああ、そうなんだ。そうだからまあ期待はできんだよね。で、まあ、2つ目で防虫ね。まあ、それはもうコロナウイルスとは関係ないんだけど、あ、まあ、まあ特徴の一つとして、あ、そうか、防虫ね。そう、防虫と3つ目が肌にいいスキンケアとかに使える。あ、そうなの。そうそうそう、そういう能力もあるんだよ。まあ、大体その3つで、まあ、その殺菌抗菌があるから、まあ、一応その新型コロナにも効くかもっていうので、うん、まあ、やるんだけど、まあ、ちょっと今化学もちょっとかじってて、うん、少しずつ勉強してんだけど、そのヒノキチオールってフェノール類っていう分類らしいのよ。フェノール類の大きな特徴として、まあ、その強い殺菌抗菌力もあるし、その中に抗ウイルスっていうのもあるんだよ、一応な。だからちゃんと研究されたわけではないから、新型コロナに効きますって、まあ、言い切れないんだけど、いやでもまあ本当に今アルコール消毒とかさ、うん、普通にもうそういうのもないからさ、そういう意味でもちょっと手にシュッシュッてやってこうやってね、そうそうそう、やってもらえるとか、マスクとかね、そうやってもらったりして、まあ普通に風邪とかね、うん、そうそうそう、そういう予防にもなるしね、うん、それ抗菌とかもあるからね。でいい匂いだしね、うん、あ、まあ人によってはっていうのもある基本いい匂い。あ、そういえばさ、その防腐剤とかに使われてるって言ってたヒノキチオールも、うん、ヒノキチオールって、あ、すげえ貴重なのよ、うん、ほぼねえのよ、自然界に、うん、国内だったら青森ヒバからしか取れんのよ、うん、その、たくさん取る目的だと、うん、あー、なるほどね。でもって、その青森ヒバの国内にある8割青森県にあるのよ。おもうそんな青森ヒバじゃん、うん、いやまあそれは配りたいよね。実は青森県の誇りなんだって。だから青森県の人にこそまず知ってほしいなと思って、あ、それもあってね、配りたい。ああそうか、そうそうそう、まあそうよね。いやまあ結果的にね、うん、健康も良くなって青森のヒバやっぱいいじゃんってなってくれればマジ最高だもんね。たださ、配るとは言ったものさ、うん、
手元にないじゃん。そう作ろう。そう作るしかねえ。作るしかねえ。1ヶ月で梱包までやんでもらえるもんな。うんってことでね、うん、まあ配りますっていうことで、うん、ちゃんとこの今出てる28日土曜日、29日日曜日の10時から3時の間で、うん、まあ、1日100個って感じでしょ。そう、1日あたり100個用意していくので、うん、もし近く来たらね、うん、本当に来てもらえればね。いやでも、いや俺これあんま言っときちゃいんだけど、このために集まってもらったらなんか元も子もない感じがして、あどっちかっていうとね、まあ、どうしてもやっぱ駅とか人混み行っちゃうような人たちがね、多分どうせ駅集まると思うから、うん、ってことで、まあ、お楽しみにではないけどね、うん、もうこんな、でもちょっとでもプラスなねエピソードがね、うんうんうん、世の中にこう、しゃあってことで、はい、当日お待ちしてます。よろしくお願いします。本当にお願いします。あの変なものではないのでマジで。ああそうだね。怪しい、ま、怪しがらずに。